作戦は頭に叩き込んだな。行くぞ。よし。そろそろだね。おう、行くぜ。Thank you.
完璧だったぜ、ジョーカー。陽動から戻ったぞ。作戦うまくいったみたいだな。おい、ソフィーもお疲れ。あとはアリスの城に突入するだけだ。ここからが本番だ。シャドウを片付けて705に突入するぞ。体力やばい。準備しろよ。これだ、これだな。任せた。オーケー。余裕の相手だ。分かったか、当たりだろ。やっとだ。いい刺激だ。かっこいいぞ、ソフィー。ソフィー、すごい。コンプリートチェンジだな。行くな。これが私の本気です。やっ、食らいなさい。ソフィー、寝ちゃってる。気を引き締めていけ。いけるぞ、ショータイム。
どっちが？任せた。はい。手ごわい相手だが銃撃に弱い。ここはペルトエール気力が少なくなってる。気をつけて。オーケー、ぶっ飛ばす。このまま落ち着け。さよなら。強敵撃破、さすがだな。ニュースキル習得だ。これで勝つ。新しい技を覚えたぞ。敵シャドウ消滅。倒せたね。先に進もうか。ここから城王城に潜入したら一気に上まで駆け上がることになる。準備はできてるか？よし、行くぞ。よし、潜入成功だ。お宝に似た匂いはこの上の玉座の間から感じる。行くぞ。チェンジだな。わかりました。ロックがかかってるな。解除スイッチがないか探してみてくれ。不届き者め。シャドウ出現。囲まれてる。なんだよ、どういうトラップか。もうしつこすぎ。エレベーターは動いてる。到着するまで頑張って。オーステル敵もいるな。確熱なら大ダメージ狙えるぞ。
なかハードな道のりだな。みんな大丈夫か？いよいよ敵も本気を出してきたってことだな。もうかなり登ってきたけど、屋上まであとどのくらい？あの扉の奥が階段になってるはずなんだけど。侵入者め、王の間には行かせんぞ。アリス様に逆らった罪、その身で償うがいい。シャドウだ。探索は後回し。撃退して。敵の数が多いな。あのクラッカー使えないか？今だ。こういう時はレッツショータイム。ジョーカーやって。アンドロス喰らえ。さすがジョーカー、華麗だな。すごいわジョーカー、圧倒的ね。よっしゃ、じゃあ早速乗り込もうぜ。って、開かねえのかよ。この扉から上に行けるのは間違いないんだけど、もしかして外から登れたりしないか？調べてみてくれ。行けるとこまで行ってみよう。お宝らしき匂いはこの上だ。このまま屋上を目指すぞ。お宝らしき匂いがするのはここだ。気を引き締めろよお前ら。しかしこれは鳥かごか。どうしてこんなものが？アリスはどこだよ。いないみたいだけど。あ、ちょっとあれ見て。それはお宝か？いや、我が輩の知ってるお宝とは全然違う気も。あ、みんな隠れろ、シャドウだ。あいつらあそこで何を？願いは運び終えたか？はい、
ひとまずこれで全部です。すごい。まだまだ人は入ってくる。逃がさず願いを奪い、ここに集めるんだ。承知しました。おい、あれってあれは願いか。あん時見たのとそっくりだぜ。消えた。今のって願いを運んでるって言ってたよね。それにあの宝石みたいなのが願い？なんかモヤの中に吸い込まれてたけど。間違いねえ。あそこに見えてるお宝らしきモヤ、あれが願いだ。あれが。確かにアリスが集めてるとは聞いてたけど。スカ、さっきまで宝石だったろ。なんであんなモヤみたいになっちまったんだ。これはあくまでも我が輩の推測だが、あれが本来の願いの姿なんじゃないか。人間の願いにはもともと形なんてないからな。それを大事なものだと意識するから宝石みたいに形をなす。願いを奪われた奴らが奪われると意識したから願いが宝石になってたんだ。じゃあなんであれはまたモヤに戻ってんだ。願いは奪われたままだぞ。この鳥かごに収められてアリスに所有権が移ったんじゃないか。だがアリスはあれを奪われるとは思ってない。だからモヤ城に戻ったんだ。そういうことになるのかしら。とにかくあれを奪って解放すれば人々は元に戻るかもしれない。ああ、やってみる価値はあるな。待て、あんなモヤモヤどうやって盗む。予告状ってなんだ。あのモヤモヤを実体化させるための手だ。持ち主にあれを奪われると強く意識させる。そうすれば形をなすって寸法だ。そのために予告してやるのさ。お前の大事なものを取っちまうってな。なんとなく把握した。でも前みたいにうまくいくのかな。ここはパレスじゃないんだし。打たぬ鐘は鳴らぬだ。まずは実行あるのみ。とりあえず今は潜入ルートだけでも確保しておきましょう。よし、一番乗り。セイスターだ。大丈夫？今のは一体。なんかバリアみたいなの出てた。また通せんぼが。今何かが聞こえた。ソフィー、キモ、話しかけないでくれる？何男子に色目使ってんの？あいつってさ、ほんとネクラって感じだよね。わかる、ジメジメしすぎみたいな。違う、私は。なんだよ、今の。みんな聞こえたよね。キングが隠してる記憶。ソフィー、大丈夫なのか？問題ない。それより分かったことがある。今の記憶がこの扉を開く鍵だ。鍵？この鳥かごには鍵がかかってる。本当だ。どうしてあんなものが。開けるには鍵がいる。今の声がした場所、秘密の部屋にある。でもここからは入れない。一度現実に戻らないと。現実に？なんでだよ。部屋は隔離されてる。入り口は現実にしかない。なことまでわかんのかよ。それお前の能力かなんかか。わからない、ただ感じた。もしかしたらこの鳥かごの扉はキングの心の鍵で守られてるってことかもな。モナちゃん？ソフィーの言う通りなら、さっき聞こえたのはキングの記憶、重要な記憶の断片ってことだ。その記憶が
キングの心の鍵となってこの扉を塞いでるんじゃねえかってな。重要な記憶。鍵なら見つからないように隠すのも当然だろ。理屈としてわからなくもないが、そんなことがあるものなのか。いや、今のは我が輩の予想だ。こんなの初めてだからな。もしかしたらそれもパレスとジェールの違いなのかもしれないわね。その秘密の部屋、ここからじゃ行けないんだよな。そうだ、現実でその場所を探さないと。それってどこなんだよ。そこまではわからなかった。さっきの声と関係のある場所なんだよね。なんかいじめっぽい感じしなかったか。男子に色目、学校かな。そうかも。冴えてるな、パンサー。私も学校で似たようなこと言われてたから。パンサー。そうするとアリスが通っていた学校に鍵があるということかしら。その可能性が高い。よし、一度現実に戻って調べようぜ。予告もしなきゃならないしな。忙しくなりそうだぜ。